ハロー皆さんこんにちは、るーちゃんです。るーちゃんです。るーちゃんなんか喉悪そうじゃない？今日はそう、我今天喉嚨有一点痛，所以声音可能没有办法发很大声。我们今天来公司，然后因为文当自己穿的穿得很烂，所以我们就请专业的人刚好帮他重新穿一次。他的腰好小哦，很瘦，他很瘦的。文当今どう思いますか？全然違う。我现在已经来到了代代木公园，耶！代々木公園に到着。因为太热了，所以文章就先买了一个饮料来喝。これ美味しいんだよね。ビタミン C も入ってる。で、アセロラとレモンの味がする。なんか宣伝みたい。ほとんど毎日飲んでるんだね。CM じゃん。このここの動きが CM で。ああ。カフェインゼロ。いや飲み方やばいでしょこれ。映せない。美味しい？あで口紅はあるからつけちゃダメだ。これ怖い。はい。いや今日も東京暑いですよ。見てくださいよこの晴天。我们现在好像已经到台湾 base， 不知道会卖什么，很期待。有点这里的蝉好大声哦。哦，すごいパンだ。当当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 ，嘿。那在入口一进来的地方啊，会有人在这边发地图，那地图里面呢就有一些商品的介绍，还有那个活动的节目表。例如我们今天是7月29号啊，它这里还有就是全部的活动的时间表。这一本还蛮方便的，蛮建议大家如果要来的话，一入口就直接拿会比较好。今年竟然还有槟榔西施，真的是太酷了。嗯，なんか変な匂いする。あ、出た。臭豆腐だ。臭豆腐。あ、こんな匂い？うん、完全に同じ。あ、この匂いか。俺初めて。いや、やば。こんな匂いなんだ。いや、でも美味しいよ。美味しいの？うん、食べてみる。無理だ。手相超酷，这一排好像都是占卜的，旁边也是，好酷哦。然后还有卖衣服哎，什么东西都有，超酷的。好吃？我们两个买了米糕，因为日本没有米糕，所以我很想要文章吃吃看。其实我在台湾的早餐超常吃米糕的，长这样。これ何？米糕。米糕。日本のないものだから食べさせたいなと。どういう味？どういう味で聞かれても。日本の炊き込みご飯みたいなやつ。そう、もうちょっとネバネバな感じ。とりあえず食べてみよう。那先让文章吃吃看。还闪闪发亮的，而且台湾该有的东西都有，哎，有香菇，也有这个肉，全部东西都有，超棒的。文当第一次吃米糕，嗯，なんかもちもちしてるね。嗯，なんかもち米で作られてるな。なんかもち米だね。味はちょっと薄い感じかな。まあなんか日本の醤油ベースな感じ。嗯，美味しい。嗯，好吃。那我来吃吃看，是跟日本同味道。どう？这个もちもちしすぎる的感じ。台湾はもっとパラパラ？嗯。いやでも美味しい。めちゃくちゃ美味しい。我觉得好好吃哦。めちゃ食ってるやん。美味しいから。明日からダイエットじゃなかった？なんかルーちゃん元気になってますけど、さっきまでルーちゃん暑くて暑くて20分ぐらい休んでたんですよ。かわいいね。ありがとうございます。500円です。はい、すいません。臭豆腐一個600円です。ありがとうございます。ちょうどです。こちらで受け取りください。はい。
はい。もらったぞ。接下来要请文当吃的是臭豆腐。就你有わせて？你有わせて？いやこれもう台湾のもっと臭い気がする。もっと臭いの？うん、これそんなに臭くないよ。いただきます。OK。見た目どんな感じ？いやでも美味しそうだよ。でも思ったより匂いきつくないよ多分。白菜と一緒に食べた方がいい。本当？まず直接食べます。いや美味しい。意外にいける？あでも鼻の中にあの臭豆腐の匂いがブワーンってくる。でも美味しい食べれる。我觉得台湾的比较臭，台湾的モド臭い気がする。本当。食べてみます。たくさんこれソースをつけないといけない。ぬーちゃんいつも食べてんの？臭豆腐。いつもでもな。ちょっと酸っぱいな感じ。ああそうそうそう、俺もそれ思った。でもね普通に食べれる、日本人でも食べれる。意外にプーちゃんいけるね。いける。ちなみにこれ600円だったんだけど、台湾だといくらぐらいこの量？台湾150円。安っ。やっぱいいね台湾。じゃあ今度プーちゃん台湾に来たらもう臭豆腐いけるんじゃない？ではルーちゃん夜市連れてってくれないかな。文丹文丹臭い、めちゃくちゃ臭い。いや俺自身はそんな臭いって思わないんだけどね。めちゃくちゃ臭い。アイスと趣味テクと無料でお配りしてるんですけど、実際にこれアイス無料でもらって、で染みたらこの趣味テクとの歯磨き粉がもらえるみたいです。染みてという意味？染みるってのはあの歯がさ、歯が痛くなるじゃん冷たいもの食べると。その状態。シミる？うん。あ、有一个好喜欢给大家看一个东西、なんかめちゃくちゃ目立つなものあるんだけど。何あれ？あれなんか。ちょっと見てみる？うん。なんか台湾祭だけど、他明明说是台湾祭，可是却有千叶的饼给大家看。あれ千葉書いてるんだけど。嘘？本当。本当だ。見て。見える？千葉で書いてる。これ千葉口どけいちごスムージーだって。台湾祭なのになんで千葉が入ってるんだろう。逆に気になってるかもしれない。じゃ逆にこの人だからね。现在我们已经从那个台湾的位置出来了，人真的超多，而且超热。就是到最后我们只吃了两个，一个是米糕，一个是臭豆腐，其他东西都没吃。其实本来有想要吃珍珠奶茶啦，可是因为珍珠奶茶真的排太长了，就是排了整个绕了三圈，所以我们就放弃了。然后呢，但是这一次看到有很多日本人就是有来，我觉得很开心，因为我其实本来以为是差不多80%-90%都会是台湾人，就没想到日本人这么多。大家喜欢台湾，然后愿意来就是试试看台湾的东西，真的是一个身为台湾人很开心啊。然后呢，也和文当第一次穿了这个 yukata 一起来，虽然说真的超级热，因为文当里面还有穿一个类似夹子，你夹子咪带了毛大高，你大概夹子不垫。我里面也穿了内衣，然后又穿了一件 T 恤，还穿裤子，超级无敌热，但是就是还是很开心。那如果说你喜欢我们的影片的话呢，都欢迎你帮我们按赞，告诉我们你很喜欢。如果说呢你还没有订阅我们的频道的话，都欢迎你按订阅，订阅我们的频道，按下铃铛，接受最新的通知。然后也很重要是，如果说你们还有想要看我拍什么样影片，都欢迎在下面留言，那我就会找那样的题材哦。那这样子啊，拜拜，拜拜。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録以外のおすすめの動画はこちらです。